2連覇っていうところがここ本当に数年連覇がなかったので、まあ、自分が本当にしてやろうっていう気持ちで臨んでいたので本当に優勝できてそこは本当に嬉しいなと思ってます。もう1段階2段階あとやっぱギアを上げないとオリンピックでは戦えないなっていうふうなことをやっぱり感じたので、まあオリンピックまでにもっともっとこう自分の調子ってところをこう上げていきたいなというふうには考えてます。
も。やっぱり去年の出来事っていうのは、自分の競技人生の中でもすごく分岐点になった出来事だったかなと思うので、でもそこをこう乗り越えられたのも、そのライバルの存在が あったから踏ん張れたっていうところもあるので、本当に皆さんにこう支えられてレースができたり、その競ったりできるっていう、そういう環境に感謝したいなと思います。